はい、こんにちは。元機関投資家トレーダーの堀江です。はい、今回の動画ではスーパーゼネコンですね、についての相場分析をしていきたいと思います。どの会社がですね、これから爆上がりする可能性が高いのかということについて考えてみようということです。取り上げる銘柄としては、カジマと大林組と清水建設と大成建設、この4社になります。スーパーゼネコンというとですね、もう1社、竹中工務店が5位にあるんですけども、竹中工務店上場していませんので、先ほど申し上げた4社のみでですね、今回の動画作っていこうというふうに思います。視聴者のね、中には今更ゼネコンかよっていうふうにね、思う方もいらっしゃると思うんですけども、実はですね、これ収録しているの10月17日の木曜日なんですけども、16日にですね、何があったかと言いますと、ASML ショックというふうにね、呼ぶ媒体もありますけれども、米国市場でですね、半導体製造装置大手のですね、ASML ホールディングスのですね、業績見通しがですね、下方修正されて、そこでですね、株価が大きく下落したわけですね。日経平均はですね、半導体関連銘柄の影響が大きいですから、その日、日経平均も結局730円安になったんですね。ですが、その日ですね、実は、建設株、買われてるんですよね。カジマもそうですし、大林組もそうですし、清水建設もですね、ちょっと上髭になってますけど、一時ですね、大きく上昇してますし、大成もですね、大成も上髭になってますけど、結構大きく上昇したというのがあります。建設株はですね、海外の機関投資家も注目しているセクターになりますので、今回ですね、ちょっとスーパーゼネコンについての分析動画を作ろうと思ったということです。ぜひ最後までご視聴いただければ幸いです。ではまず最初にですね、業界1位のカジマから見ていこうと思うんですけども、最初にですね、業績なんですけども、表はですね、EPS ですね、一株当たり利益と売上高で、まず一つの表を作ってあります。で、2023年の実績値と2024年の予想、2025年の予想、2026年の予想、2027年の予想となっていて、上にある数値何かというと、これ、前期比との比較ですね。じゃあ24年と25年はどうやって計算しているかというと、これは予想同士の比較です。2024年の予想値に対して2025年の予想値がどのぐらい増益予想になっているのかということの計算です。上にある数値、下にある数値、プラス 3% とか書いてあるものは全部同じように計算したものになっています。そうするとカジマはですね、2024年では一株当たり利益はマイナス 2% 予想なんですけども、その後はですね、2年連続で14% や 13% というですね、2桁以上の増益になる予想だということです。売上高は3年連続で増益予想になっているということですね。で、下の方行きますと、PR と PBR について実績値と予想値の方を書いてあります。PR はですね、実績値見ていただくと、ほぼ10倍を下回る数値で推移してきたんだなということが分かりますよね。2023年だけ 13.9 倍となっています。で、今回2024年の予想値の方を計算してあります。これはですね、10月17日の終値ですね、を使って、あと、2024年の一株当たり利益の予想値ですね、を使って計算したものが、今 11.5 倍だということで、過去の、こちらにある実績値から考えると、今のですね、PR の予想値というのは、過去の実績値をちょっと上回っているという価格水準になっているということが分かります。で、PBR なんですけれども、こちらも、大体ですね、1倍前後で推移していることが分かりますよね。で、2024年の予想値あるんですけども、これはですね、一株当たり純資産のですね、予想値っていうのがなかなかないので、2023年の実績値とですね、10月17日の株価を使って計算したところ、1.07 倍という数値になるという意味です。で、これからですね、この表、4社ともですね、同じものが出てきますが、同じ見方で見ていただければ大丈夫ということですね。で、カジマのですね、チャートの方を見ていきたいと思います。で、一応、ある程度の期間、ある程度長期投資という観点から見ていったときにどうなのかということを考えていきたいんですけども、現状はですね、カジマ月足のチャートはですね、上昇トレンドの方が終了して、実は月足では下落トレンドになってるんですよね。例えば、ここら辺からこう考えていくとすると、このように上昇調整というふうに来ていたわけです。月足の上昇トレンドが終了するポイント、ここですよね。主要な安値、こちらになっていて、実はですね、下髭になってますけど、8月にですね、この安値割り込んで、月足で、上昇トレンドの終了してるんですね。で、その前の段階で、このように下落の N 波動が起こっています。ということで、5月のですね、主要な安値割り込んだ段階で、月足では一応下落トレンドが発生しているという状況なんですね。
ですからまずはこの下落トレンドが終わるかどうかっていうところが、重要になってきます。で、この下落トレンドが終わるポイントはこの主要な高値ですよね。ここまで上昇できるかどうか、つまり2024年7月の高値2961円を超える上昇になってくることで、まずこの月足の下落トレンドの終了が確認できるので、そうならない限りはですね、まだ上昇トレンドを、ね、形成していける段階ではないということです。で、カジマはですね、実は月足のチャートをもうちょっと広く見ていただくと、実は結構面白いことが分かりまして、過去の主要な高値と高値結んでですね、こう線引いてあげるとこんな感じになりまして、実はこの過去の主要な高値をですね結んで引いたところがちょうどレジスタンスになって、そこからですね下落してしまっているということなんですね。で、現状カジマレジスタンスラインのところで高値が決まって、そこから今月足の方で下落トレンドが発生していっているわけですね。ですからカジマの今のチャートは月足の下落トレンドが発生しているわけですから、2024年の7月の高値をですね超えない限りはこちらをですね買いの対象として見ることがそもそもできないんですよね。ちなみにですね、このトレーディングビューのチャートはですね、表示期間が短いので、ちょっとカジマがですね、史上最高値を更新しているように見えるんですけども、実は違っていまして、カジマはですね、史上最高値 5083.6 円というのが史上最高値になりますので、現在の株価水準というのは史上最高値の半分ぐらいの水準になっているということです。はい、次ですね、1802の大林組なんですけれども、こちらもですね、まず業績の方を見ていこうと思います。表の見方は先ほどのカジマと同じなんですけれども、カジマと違ってですね、大林組の方は3期連続ですね、この2桁以上の増加率になってるんですね、1株当たり利益が。で、売上高の方はちょっとプラスになったりマイナスになったりしているので、安定した売上高の増加にはなっていないということですね。実績 PR はカジマ同様にですね、10倍を下回るような水準で推移していることが多いんですけども、2021年とか2023年は16倍とか17倍っていうですね、数値まで株価が買われたことがあるということです。で、現在の予想 PR は 14.7 倍ということで、おおむねですね、この2021年とか2023年の数値考えれば、特別、大きく買われているわけではないという感じですね。ただ過去の実績値っていうのは10倍を下回っているので、そこから考えると結構買われてるかなという感じではありますよね。で、PBR も1倍前後の数値で推移してきていて、現在の予想値 1.17 倍なので、株価水準として特別割安感もなければ割高感もないということです。大林組のチャートなんですけども、月足のチャートはですね、こちら月足では上昇トレンドになってるんですよね。例えばここら辺からで考えると、こう上昇調整上昇という形で、今は上昇トレンドの調整中という認識になるわけですね。なぜかというと、ここが主要な安値になりますから、大林組の上昇トレンド、月足の上昇トレンドまだ終了していないというような判定になるわけです。で、もう一つ波動の考え方として、こういう明確にですね、先月の安値を割り込んだところからの調整ではなくて、陰線になったところも調整と考えるというふうに捉えると、ここで陰線ありますよね。ですから、ここを調整と捉えるのであれば、波動の引き方として、こういう風な波動の引き方も考えられるわけです。で、そうすると、今、大林組はですね、ここが主要な安値と考えるのであれば、月足では上昇トレンドが終了しているというふうに考えることができるわけですね。どちらの波動で捉えるかは、それは流派の問題というか、皆さんの好みの問題になってくるので、どちらでもいいと思うんですけど、後者の方で考えると、月足では上昇トレンドが終了しているということにはなります。ただ、カジマと大きな違いは何かというと、大林組は月足の上昇トレンドが終了しているというだけなんですよ。カジマは月足では下落トレンドが始まっていましたよね。でも、大林組はただ月足の上昇トレンドが終了しているというだけの判定になるんですよね。そこが、カジマと大林組の大きな差になるわけです。ですから、こちらを主要な安値と捉えるのか、あるいはこちらを主要な安値と捉えるか違いますけれども、いずれにせよ、カジマとは大林組のチャートっていうのは大きな違いがあると。月足のトレンドで考えた場合、大きな差があるということなんですね。カジマ同様にですね、過去の主要な高値を結んでみると、こちらもですね、ご覧いただけるように、過去の主要な高値を結んだライン上で、そこを明確に超えることができずに、そこがレジスタンスラインとなって売られているということが起こっています。カジマと同様ですよね。
もう一点、鹿島と大林組ではチャート上大きな違いがあって、それは何かというと、大林組は実はこの高値が史上最高値なんですよ。先ほど申し上げた通り、鹿島は史上最高値 5083.6 円で、現在の株価っていうのはその半値ぐらいの株価水準になってるんですよね。ですが、大林組は史上最高値を更新中の銘柄だということなんです。でそれはすごく大きな違いなんですよね。なぜかというと、鹿島はまだ史上最高値の半値ぐらいの水準ということは、ここからさらにレジスタンスラインをいくつも超えていかないと史上最高値に到達しないということになるわけです。一方、大林組はすでに史上最高値更新中なわけですから、一旦ですね、この高値、このレジスタンスラインを抜けて、この史上最高値を超えていくと、さらに上昇しやすいチャートになっているということなんですよね。ということでですね、大林組はこれからの上昇ということを考えるときに非常に期待できるチャートになっているということなんですね。こちらの史上最高値をもう一度更新することによって、実際月足でも上昇トレンドが再度、発生するわけですね。で、月足で上昇トレンドが発生し、なおかつこのレジスタンスラインも超えていくということですから、鹿島と大林組だったらチャート上は圧倒的に大林組の方が優れているということになります。はい、3番目ですね、1803の清水建設になりますけれども、清水建設の方はですね、ちょっと一つだけ目立ったところがですね、PBR の方なんですね。現在ですね、予想 PBR0.81 倍になっていて、1倍を下回っている状況です。で、これですね、4社の中で唯一なんですよ。今回取り扱う4社の中で唯一、予想 PBR が1倍を下回っているのが清水建設なんですね。ただ、PR 見ていただくと、10倍未満の数値が続いた後、10倍を上回ってきていて、ちょっと2023年 42.44 倍というイレギュラーな数値ありますが、今回の予想 PR16 倍というふうになっていて、過去の実績値から比べると、結構もうすでに清水建設の株価水準高い状況になってるんですよね。ですが、この PBR という観点から考えたときに、この予想 PBR が例えば 1.00 倍まで1.00 倍になるまで清水建設の方を上昇したらいくらまで上昇する可能性があるのかっていうことをですね、ちょっとお話しさせていただくと、清水建設今日の終値がですね 1002.5 円なんですよね。でこの状況で 0.81 倍なんです。でこれが1倍になるっていうことは、どこまで上昇する可能性があるかというと1240円なんですね。ですからこのぐらいですか。このぐらいの水準まで、PBR という観点から考えると上昇する可能性はなくはないということですね。ただですね、先ほど申し上げた通り、PR すでに予想 PR16 倍までいっているので、1240円まで実際に上昇すると、じゃあ予想 PR 何倍になっているかというと、19.7 倍まで上昇しちゃうことになるんですよ。ですから、PR の観点からすると、結構すでに高い、過去の、実績値と比べると、すでに高い水準にあるので、果たして本当にここまでいくかどうかわからないんですが、チャートの観点から考えると、清水建設って今、完全にレンジになっちゃっていて、結構難しいチャートになってるんですよね。過去のチャートは、このように非常に分かりやすい三尊天井ですよね。になってるんですけど、その後、三尊天井ってその後結構大きく下がることが多いんですけど、結構こうのらりくらりちょっと下がってきたぐらいで、そこから戻っちゃったんですよね。で、現状、月足で細かく波動を見ていっても、ちょっとトレンドがないというような状況になっちゃってるんですよね、これ。はい。ですから、レンジのね、動きになっているのが、ここ数ヶ月の値動き見てもわかると思います。で、ちょっとこういう時、週足で見るともっとわかりやすいんですけども、はい、週足のチャートに変えるとですね、このような形になっていまして、ちょっと安値の方がですね、このようにちょっと拡大波動になってるんですよね。で、高値の方だけこちら、2本の主要な高値と、この2本の主要な高値が同じ価格で 1049.5 円なんですよ、2つとも。ですから、ちょっとこういった形のチャートになっているので、本当にですね、1240円まで行くのであれば、まずはこのレンジをですね、上にブレイクしていく必要があるということです。このレンジを上にブレイクしていって初めて、この1240円まで行く可能性が出てくるということです。そうでない場合、拡大波動のですね、下限の方にですね、行ってしまう可能性がありますので、現状ですね、その予想 PBR だけを根拠にですね、ちょっと買っていくのはリスクが非常に高いというふうに思います。少なくともこの高値ですね、1049.5 円を抜けていかない限りは、ちょっと何も手出ししづらいかなというのが清水建設だというふうに思いますね。では4番目、大成建設なんですけれども、業績の方を見ていただくとですね、今までのね、3社と比較しても、
可もなく不可もなくという感じなんですよ。特別ですね、今までの3社と比較して、優れているものがあるかというと、そうではないと。で、この4社ですね、この4社の業績見て思ったんですけど、特別なんか抜きん出てるものがないという印象なんですよね。なので、やっぱチャートが結構重要かなというふうに思います。では、チャートの方を見ていきましょう。では、大勢の月足のチャートなんですけども、現状ですね、非常にちょっと細かい動きになってはいるんですけども、月足の方では上昇トレンドの方が発生しています。こんな感じで、分かりやすくこう上昇トレンド中だということが分かりますよね。でですね、こちら高値の方、主要な高値をですね、結んでみると、こんな感じで、まだですね、主要な高値同士を結んだレジスタンスラインから距離があるんですよね。ちょっとチャート戻るんですけども、こちらですね、例えばカジマなんですけども、この上昇波動ありますよね、この上昇波動。この上昇波動に注目してもらいたいんですけど、実はフィボナッチエクステンションで、簡単に分かることなんですけど、この上昇波動の値幅っていうのは、その後のこの主要な安値からの次の値幅と大体一緒なんですよ。お分かりいただけますか？つまりこの上昇波動っていうのが、この一つ前の上昇波動と値幅がほぼ一緒ということです。こちら、フィボナッチで1倍とありますよね。で、それはですね、こちら、大林組も実は同様でして、この最安値ですね、2009年の最安値からのこの上昇波動っていうのは、この2020年の4月の安値からの上昇波動と、ちょっと足りてないですけども、だいたいほぼ1倍のところまで大林組上昇していますよね。というふうに、結構ですね、チャート的にはですね、結構こう面白い動きになってるんですよ。で、大勢はじゃあどうかっていうことなんですけど、大勢はまだ上限に、レジスタンスラインの上限に来てませんよね。で、じゃあこの安値のところからの上昇波動、一つ前の上昇波動が、この2020年3月の安値から伸ばしたときどうなるかっていうことなんですけど、見ていただきたいんですが、ちょうどこの1倍のところまでですよね。この1倍のところまで上昇していくと、レジスタンスラインに届くというような感じになってるんですよ。清水だけはちょっと違うチャートになってるんですが、鹿島と大林と大勢は似たようなチャートになってるんで、そういう意味では大勢はまだこの1倍のところ水準、つまり8695円ぐらいまで、テクニカル上は上昇する可能性が残されているということです。なおかつ、まだ月足は上昇トレンドになっているということですね。で、現状ですね、こちらの大勢はこの主要な高値近辺で今足踏みしちゃってるんですよね。ですが、月足では上昇トレンドを形成していますから、直近の主要な高値、2024年9月の高値なんですけど、そこをですね、超える上昇になってくると、ひょっとしたら、この8680円水準まで上昇していく可能性があるということですね。今回ですね、4社のチャートを見ていて思ったのは、鹿島は先ほど申し上げた通り、月足で下落トレンドになっているので、手を出しづらいと。で、大林組は史上最高値を更新中の銘柄なんで、これはもう、買いのね、候補として考えていいと思いますね。で、ちょっと清水は PBR という観点からは、ちょっと上昇する余地はあるかもしれないんですけども、今のところレンジ相場になっているので、レンジを抜けていかないと何とも言えないと。大勢はまだ史上最高値を更新してないんですよ。大勢の史上最高値って9950円なんですよね。ここら辺の水準が史上最高値になっているので、現状ですね、史上最高値に向かっていく最中というふうに見ることもできるので、買いという観点から見ると、史上最高値更新中の大林組と、あと、上値余地が大きくありそうな大勢ということになるかなというふうに思います。ちょっとリスクをね、減らして、ロングショート戦略でってことであれば、大林組買いの鹿島から売りというようなロングショート戦略もありかなというふうに思いますね。今回ですね、スーパーゼネコン4社について相場分析の方をしていきました。はい、ですね、個別株でですね、一つお知らせの方があります。サンワード証券さんでですね、10月26日土曜日にですね、オンラインのセミナーの方をやらせていただきます。堀江がおすすめする個別株10選と題して、これからですね、上昇が期待できそうな10銘柄の方をお話しさせていただこうというふうに思います。今までどこかでお話ししたことがない銘柄の方をですね、10社お話しさせていただこうというふうに思います。
オンラインでですね、しかも無料ですから、ご参加しやすいと思いますので、お時間の合う方はぜひご参加いただければ幸いです。この動画の概要欄の方にですね、セミナー申し込み用のリンクの方を貼っておきますので、そちらからお申し込みいただければ幸いです。今回の動画が面白かったと思っていただけた方は、ぜひチャンネル登録と高評価の方よろしくお願いいたします。では引き続きトレンドしっかり見極めて儲けていきましょう。